こんにちは。はじめまして。私の自己紹介をさせていただきます。私はミャナンダジと申します。なんと呼んでもいいです。23歳で独身で、家族は5人います。両親と祖母と妹がいます。出身地はမြိုင်という町です。趣味は写真を撮ることです。私は2019年に大学の1年生を合格しました。2020年にコロナで辞めました。日本語のレベルはナスダファイトNを合格しました。特定飲食料品製造業の試験を合格しました。私の長所は早く新しいことを覚えられるところです。短所は狭すぎるところで、今は直せるように頑張っています。私は中短期行動の工場で4年間働きました。はい、以上で私の話を最後まで聞いてくれてありがとうございました。どうぞよろしくお願いいたします。